代の子たちはバン、おさくちゃんです。おはようございます。今日はですね、完全なる毎日メイクっていうのをやっていきたいと思っています。今まで結構いろんな動画でバラバラにファンデーションだったりアイシャドウだったりとかいろいろ紹介してきたんですけど、アイシャドウとかリップはね毎回動画のたびに変わるんですけど、メイク動画じゃない時にこれって何使ってますかっていう質問とかを最近やっぱ多くいただくことがあって、動画で使ってるメイクはこれだよっていうのをもうまとめた動画を一回撮っちゃおうと思ってまして、今日はやっていきたいと思います。でまずは一番大事なのはこう毎日ねパックをするってことですね。私はルルルンパックのピンクを朝使ってるんですけれども、安くていいので毎日使うことがすごく大事で、それではレッツスタート。今スキンケアが終わった状態です。じゃあまず日焼け止めからなんですけれども、シミウスの UV 美容液になります。日焼け止めなんだけど美容液っていう、このシミウスのクレンジング定期購入かなんかした時に多分これはもらったやつなんですけど、すごいこう伸びも良くて使いやすいんだよね。そっか、最近さ本当にネックケアめちゃくちゃ気になり始めて、どんなにさ顔をさメイクしててもさ首にシワとかがあるとすごい老けて見えるなと思って、ちょっとねネックケアをねめちゃくちゃ頑張っているので、日焼け止めもここに塗りたくります。美容液とかもそうなんですけど、顔だけじゃなく首まで、まあ本当はね南さんとかはねおっぱいまでやるらしいんですけど、今ここでおっぱいやったら超おもろいからやめまーす。じゃあ下地、ディオールのプレステージホワイトルプロテクター UV シアグロですね。日焼け止めと化粧下地にもなるし、ブルーライトをカットしてくれるってやつで、こんな感じでちょっとピンクっぽい液になってます。最近学んだんだけどさ、普通に下地とか化粧なんだっけ、ん、日焼け止めって塗るじゃん、こうプッシュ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 しないとダメだよって学んで、美容液みたいに最近は馴染ませるようにしてます。スックのザクリームファンデーションですね。210番と110番を混ぜて使っていきます。結構いろんなやっぱメイクさん動画だったりとかさ、すごいいろいろ見て勉強するんですけど、こうファンデーションはやっぱ混ぜて使ってる人が多くて、これがもう私と全く同じ肌色です。なかなかないんですよね。210番が一番自分の肌には合ってる色なんですけど、それをよりもワントーン暗い色混ぜるといいらしくて、これブラシでつけてもいいんですけど、動画の時は手でつけていくようにしてます。しっかりこのファンデーションのカバー力発色指でやります。美容液感覚というか、これ美容成分がたくさん入ってるファンデーションで使いやすいし、めちゃくちゃ仕上がり綺麗なんだけど、マスクメイク向きっていう感じではないけど、これを使ってる日は肌を絶対に褒められますね。絶対だよ、すごくない？動画もさ登録してくださる方とかも増えたりして、過去動画さもう結構増えてきたからさ、遡るの大変じゃん。とまとめてやる感じなので、復習編みたいな感じで、もう今まで見てくださってる方とかはもう知っとるわみたいな感じの内容かもしれないんですけど、あえて今日は話したいと思います。ディオールスキンフォーエバースキンコレクトコンシーラーのこちら 0N 番になります。でこれコンシーラーなんですけど、ブラシで伸ばしていったりするとファンデーションとしても使えるものなので、これねすごくおすすめ。最近さコスメ用のスウォッチアカウントを作ったんですね。リトリーのエレメンタリーフェイスケアパウダーの多く使います。そうだからね、唇とかをさ結構アップで写すから、この辺をさアップで見た時に首のシワと思って、ネックケアって早く始めた方がいいってなんかすごいネットに書いてあったから、全部首まで塗る。でリトリーのこのパウダーはすっごくおすすめで、こういうお家で使うの大きいパウダーって粒子が細かいし、一体何が変わったのっていう風に思われる方多いんですけど、例えばこう眉毛のところとかに今塗ったんですけど、リキッドのファンデーションとかを使った後に眉毛だったりとか目元だったりとか、いろいろその後のカラーメイクがよれやすくなるんですよ。それをこう防いでくれる。先にちょっとリップをやっていきたいので、ボーイドシャネルのリップクリームになります。メンズ用のリップクリームですね。これなんか木村拓哉さんが愛用されてるらしくて、うちの父親にプレゼントするんですけど、男性が使うからあんまツヤコラツヤコラしないみたいな、マットなんだけどちゃんと保湿してくれるっていうことで、マットリップをしていきたいと思うので今日はこれ使いました。 RMK で夏に発売されるブルーのリップクリームがマットなタイプとシアなタイプ両方出るらしくて、ちょっとそれのねマットもね気になってます。スージニューヨークのスリムエキスパート、最近は眉毛が浮くのが気になるので薄いやつ使ってます。この下の部分を付け足して平行になる感じで、絶対髪の色より明るい色に眉毛をしとかないとマジでノリ貼ったやつみたいになるのよ。こちらビセのインスタントアイブロ
ローカラー BR1 番。結構黄色みの強い明るめの色なんで、眉毛の裏側に色つけていくような感じで、ディオールのリップライナーの100番のヌードルックマットを使います。リキッドタイプのマスクプルーフリップ、いいんですけど、ちょっと薄付きだから、この辺の影とかを消しとかないとやっぱ見えちゃうなと思って。リップライナーがとにかくすごく優秀で、マジで取れないから、まあ、この今からつけようとするのもマジで取れないから、もうマジで取れない同士で、なんかもう結婚してくださいって感じなんですけど、すごく色がつくわけじゃないけど、まあ、この100番が薄い色なんでね、血色一応透け気用じゃないなってわかる感じ。ブジディオールフォーエバーリキッドの100番のフォーエバーヌードです。こっちが凹んでる方でね、裏がちょっと膨らんでる方なんですよ。膨らんでる方を使った方がいいかなと思います。特に公式に書かれてたわけじゃないから、どっちが正しいかわかんないんだけど、こっちで使った方のが、唇の縦じわには入りにくいんですよ。凹んでる方を使うと、液だまりみたいな、リキッドがすごく溜まってるところでつけれるので、滑らかさはあるんですけど、膨らんでる方でつけた方のが、仕上がりは綺麗な気はする。こう、ベージュっぽく、グレージュな感じのところに、血色が入ってるようなお色で、使いやすい。ルージュディオールフォーエバーリキッドは割と発色が濃いめなんですけど、100番が一番やっぱり柔らかい色なので濃い色が苦手だよっていう人は100番がおすすめです。ただちょっとブルベ寄りのカラーにはなってくるのかなっていう、ファーストもセカンドもイエベですっていう人だったりすると、いや200番か558番、やっぱブルベに強いからね、ディオールはね。ディアイドルのザ・アイパレ5番の予感のアプリコットです。もうね、安定。この辺はもうなんか使い方とかっていう感じじゃないから、完成図だけ見てほしいだけなんですけど、動画ごとに毎回使ってるアイシャドウとかは違うから、マジで忘れなければちゃんと書きます、概要欄に。で、前何の動画だったかな、動画内で使った商品の URL 概要欄に貼ってくださいっていうコメントがあったんですけれど、それはね、もういろいろな諸事情があってね、できないんですよ。まあなんかしてる人もいるのかもしれないんだけど、概要欄に URL 貼るとわかんない、なんか人によるのかな。私は見てて概要欄に URL 貼ってあったら提供って思うから、提供なのにプロモーション含みますってやつを使ってなかったりすると、それはそれで規約違反だし、私は全部提供じゃなくて自分で買っているものなので、忖度じゃないけどさ、コスメによって本当にいろんなサイトで取り扱いがあるので、公式サイトってあったりするとショッピングができなかったりだとか、その説明しか載ってなかったりとか、いろいろあるので、いろいろを加味して URL はね、ちょっと貼らない方向で今後もやっていきます。申し訳ない。ご自身がよく使うサイト、自分が買いやすいサイトで見てもらった方がいいかなって。アイシャドウパウダーで私はアイラインを引いていきます。トムフォードのアイカラーコード 03AR ロディヒートを使っていきます。涙メイクなんで左上結構大幅に塗っちゃって、で左下を点置きね、点置きしてぼかす。シャネルのレキャトルオンブル368番ゴールデンメドウ、右上の外側に足して、なんとなく今日メイクが足りないなみたいな、今日とかは例えば白いワンピースなのでちょっとカラーが欲しいなみたいなとこの下で、ビューラー、これ3のビューラーです。キャンメイクのクイックラッシュカーラー、これは下地に使えるやつのボルドーみたいな赤っぽい色です。あんまりつけると重さで下がってくるから黒目の上だけやってます。 B アイドルの新しく出たマスカラで、アイラッシュマスカラ01番のアイドルブラウンになります。今回はこのマスカラだけ買いました。透け感のあるブラウンで、目に透明感が出るような色で、フォーム自体もカールになっているのでカールキープ力が強いものになります。ドリーウィンクのマイベストライナーのピンクブラウンを使います。茶色系のやつとかよりもこっちの方のがちょっと派手顔になりつつ濃くないので、そう、動画とかでも映えやすいかなーみたいな。ハイライトはプードルルミエールの10番のアイボリーゴールドですね。これがやっぱりね、自分のこう肌色合ってて、ハイライトはほんとね、ファンデーションと同じぐらい肌のトーンに合ってないとマジで浮く。シャネルのボームエサンシエルですね。私が使ってるのはトランスパラになります。鼻を短く見せたいのでこの短いところ、パウダーのハイライトの上にさらに高く見せたいところだけこれをつけます。ツヤのグラデーションになって肌が綺麗に見えます。ヘアセットした後にもし足りないなーってなったらチークを追加したいと思います。ヘアセットのね、質問もね、すごく多くいただくんですけど、テンパなので寝てる間三つ編みとかにしてるわけでもなく、これがこう私の自然な状態なんですね。まあ、この辺とかの毛先を巻いたりして、もうここは何もいじらずにオイルワックスだけつけたいと思います。完成しました。したらちょっとやっぱり血色感が足りなかったので、ディオールのリップマキシマイザーの16番のシマーヌードで、ゴールドラメが入った明るいベージュなんですね。あとチークですね。スキンルージュブラッシュチークカラーの601番のホログラム。オレンジ系のチークなんですけど、中に白っぽい偏光ブルーラメみたいな入ってるので、こうブルベの人でも使いやすいオレンジチークですね。ブルーに光るの分かるか分かるかな？見えるかな？見えにくいと思うんですけど。
ハイライトつけてない時とかでも、これだけはつけておくと、ハイライトレベルに輝きがあって、めっちゃ綺麗なので、ブルベの方は特におすすめです。毎日メイク男性スポット手が凝ってるのか凝ってないのかちょっとよくわかんないんですけど、大体いつもこういう感じのメイクをしてますね。こんな感じで、多分皆さんからよくいただく動画内で使っているコスメ、今回これで使えたかなというふうに思うので、いろいろね、気になったものとかあったりしたら、ぜひチェックしてみていただければなというふうに思います。というわけで最後までご覧くださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。